こんにちは、月 TV 月パパです。よろしくお願いします。本日はこちら、じゃん、ザラで春夏新作のおすすめパンツ購入してきたので、商品のご紹介とコーディネート2パターンほどご紹介したいと思います。2月上旬あたりに店頭に見に行ってきたんですけども、僕が行ったお店では新作アイテムがもう8割ぐらい占めてて、セールが2割ぐらい並んでました。前回秋冬新作でジョガーライダースパンツご紹介したんですけども、そのパンツがもう気に入ってしょっちゅう履いてたら毛玉になってきて、それの代わりになるような新しいパンツが欲しくて今回見に行ってきたんですけども、もう閉店前でちょっとゆっくりは見れなかったんですけど、パンツに絞って探してたんですけども、個人的にはもうパンツだけでも今回は欲しいアイテムが結構ありました。なのでまだちゃんと見れてないですけども、個人的には今年結構当たり年なのかなという感じなんですけども、また上ウェアなどもゆっくり見に行きたいんですけども、今回はまずは新作のパンツご紹介ということで、購入してきたアイテムがこちらです。じゃん、バギーカジュアルパンツです。サイズは M サイズで、価格が5990円です。素材がコットン 50% とモダルが 47% にポリウレタンが 3% 入ってます。このモダルという素材が光沢があって少しきれいめな素材感なんですけども、で肌触りがとても滑らかでシルクに寄せたような素材なんですけども、よく下着とかで使われる素材なんですけども、吸放湿性にも優れてるんで割と蒸れにくくなってます。で半分はコットンなんで、どっちかというと春夏向きの素材になってます。でポリウレタンが 3% 入ってるんで、すごい伸び縮みします。シルエットはかなり細身のジョガーパンツって感じなんですけども、ウエストがゴムになってて、ドローコードがついてます。でこのドローコードも結構いつものに比べると太めで、長さも結構あります。でフロントにポケットが2つついてます。で後ろにもポケットが2つついてるんですけども、蓋がついててこういうフラップポケットになってます。でこれ見てもらったら分かると思うんですけど、結構ポケットの位置が低めになってます。で特徴的なのは股上が結構深めです。でもザラの定番系のジョガーパンツとかスウェットパンツに比べるとかなり股上は深めになってます。そして黒一色でちょっと分かりにくいんですけども、この辺にデザインが入ってて、この辺はリブになってるんですけども、さらに修復性が効くような感じになってます。この辺切り替えになってて、これも特徴的なんですけども、裾にジップがついてるんですけども、ここで裾の幅を調節できるようになってます。まあ、ほとんど使うことないと思うんですけども、春夏アイテムなんで少しこの辺で抜け感出すのにもしかしたらいいかもしれないです。裾にかけてかなり細身になってます。後ろはポケットの下からプリーツっぽい感じになってるんで、これがあるおかげで綺麗めにも見せることができます。後ろはこんな感じです。後ろから見てもらっても分かると思うんですけど、結構股上深めです。ということで早速まずはどういったシルエットか履いてみたいと思います。じゃん、いかがでしょうか。僕178センチの70キロに今回のバギーカジュアルパンツの M サイズを着用してます。まず履いてみた感じ、とても履き心地がいいです。結構タイトなんですけども、ほんと収縮性がめちゃくちゃ効いてるので、しっかり伸び縮みするのですごい履きやすいのと、まあ、この素材感が今春夏で3990円のパンツとか似たような感じでジョガーパンツとかも出てるんですけども、値段がこの5990円のタイプになると、この素材感とかも良くなってすごい滑らかで肌触りがとてもいいです。ちょっと分かりづらいかもしれないんですけども、結構股上が深めです。ポケットの位置も低めに設定されてるので、この後ろのポケットが見えるか見えないかぐらいの丈感が一番バランスが取りやすいかなと思います。あんまり丈が短くならない方がいいと思います。トップスがで、ドローコードも結構インパクトがあります。なんでこの垂らしたままでもいいし、あんまり好きじゃない人はもちろん結んで中にしまっておいてもいいと思うんですけども、いかがでしょうか。やっぱあとこの裾のジップがアクセントになって、この辺もいいですよね。かなりタイトなんですけども、僕の身長体重だと M サイズで全然ウエストもしっかり余裕ありますし、お尻周りが割とゆったりした作りになっているので、この辺があのピタッとなりすぎず、やっぱお尻周りが結構ピタッとなるとちょっと気持ち悪いので、このアイテムはしっかりこのお尻周りは割とゆったり作ってあって、裾にかけてしっかりキュッと細くなっているので、この辺はバランスが取りやすいと思います。続いて夏のオールブラックスタイルで着てみたいと思います。じゃん、以前ご紹介したザラの黒の割と綺麗めな T シャツを着てみました。割と大人っぽくしてみたんですけども、今回のこのパンツ若干光沢感があって素材感も滑らかで、これがあのコットンだけのスウェットになるとすごいカジュアルになるんですけども、トップスをカジュアルなアイテム持ってきても、綺麗めなシャツとか綺麗めなアイテム持ってきてもどっちでも合わせやすいと思います。割とこういう半袖の T シャツとこういうスウェット系のパンツ持ってくるとすごいカジュアルになるんですけども、上下とも黒にして
カジュアルになりすぎないようにしてみました。いかがでしょうか。まあ、何よりこんだけの細身でめちゃくちゃ履きやすいです、このパンツ。あ、ちなみに今足元はコンバースのオールスターを履いてます。こういう細身のパンツにもちろんこういうローテクのスニーカーでもいいと思うんですけども、結構ボリュームのあるスニーカーとかでももちろんいいと思います。ちなみにこのザラの T シャツもポリエステルの素材がメインになっているので割と綺麗めになってます。襟の部分もリブになってて、普通の T シャツよりかは割と綺麗めなディテールになっているので、こういう半袖の T シャツであんまりラフになりすぎず、大人の方でも着れるかなと思います。ということでザラの新作アイテムたくさん揃ってたので、皆さんもぜひ店頭やオンラインでチェックしてみてください。ということで、定期的にメンズファッション、ウィメンズファッション、キッズファッションなどアップしてますので、よろしければチャンネル登録と高評価お願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。